皆の者。元気集え。終わりだ。我が敵を撃て。ここで果てろ。ローレン様とスコット。
やられた。
我が敵を撃て。我が敵を撃て。わけにはいかん。やるじゃねえか。これで終わりだ。そこだ。うおー、くそ。灼熱の炎で全てを飲み込め。やるじゃねえか。かの者の剣となれ。